待たせたかい？さあ、新生前田軍の出陣だ。行くぞ松刑事、腹を決めろよ。やれやれ。あれ、それって明日じゃ。しまった、ぽっかり完全に日にち間違えてた。やれやれ、しつけがなっていないようだね。やれやれ、しつけがなっていないようだね。やれやれ、しつけがなっていないようだね。君はつくづく僕をイラつかせるんだ。悪い、暦をつけ間違えちゃって。刑事、まったくそれがしが大将の何たるかを。あんた物騒なもん持ってるね。もし松江ちゃん、お説教は後ほどってことで。トシ、松江ちゃん、それに俺、3人揃えば鬼も逃げるってね。松、離れるな。行くぞ。はい、犬千代様。命知らずはカボチャと一緒に煮込んでやるよ。刑事、ここは任せて本隊を呼びに行け。トシ、でもしっかりなさい。あなたは前田軍の大将なのですよ。分かった、任せたよ。松、刑事が戻るまでに場を整えるぞ。はい、刑事の晴れ舞台に花を添えましょう。君は何人たりとも通らせねえぜ。突撃前田一死死体。うちなんか考えちゃいねえがやるしかねえ。いただくよ。出番だ、主人公。やっ、潜れや最強。食らえ前田もぐもぐ隊の威力を。お前、無敵の名を言ってみろ。そう、魔王へかれつぐだ。まだまだ。かければ早く、攻めれば強い。無敵の名を得さすがだぜ。待ってたよみんな。約束は守るぜ。宮本武蔵に敵はねえ。おやはい赤っこすっげえ。うらうら、お前の目は敵に勝ってる。消すよまではいゼロ混ぜろ。そう夢の続きを見ようか。変わり始めた刑事を見届けることが私の新たな夢にございまする。何ですよ。高らかに舞う。これぞ前田高い高い隊だ。なんだこれは。ここは動物王国か。佐賀の動物賞は一騎当選にございまする。半兵衛様はもはや戦えるお体では。まずこいつの手当てを頼む。心得ました。新しき前田軍、まさに新鮮な野菜のごときみずみずしさ。殿の炊事の腕はもはやとどまるところを知らぬ。前田の敵を撃たずに引くとは深く。刑事、皆を導く者はいたずらに心を乱してはなりませぬよ。分かったよ松姉ちゃん。勝負あり、お見事にござりまする。恐れるな。落ち気づいては相手の思うツボだ。教室それがしに差異はない。だが強くあるための努力はできる。半兵衛様のご剣殺に誤謬など存在しえません。そうまで言い切られては失態の一つも犯せないね。戦比べより力比べだ。そうは思わないか。覚悟を決めたか。なら答えを守ると決めたんだ。いくら受けても倒れん。僕は死ねないんだ。約束があるからね。降参するなら今だぞ。守れずに引かねばならぬと。いいか、それがしらはお前についていく。何があってもだ。女子国士ってこんなかい。いや変わるんだ。俺は遅れて現れといて大将だ。くそ、俺ってやつはよ、随分と好き勝手にやってくれたじゃねえか。一歩一歩に命を感じる。これが国を背負う重みなんだよな。トシ、松姉ちゃん。行くぜみんな。前田軍東大将前田慶次マカリトール前田突撃やるのみたい。おかわり隊と共に到着。刑事大将、まだまだ援軍が駆けつけてますぜ。お主ら、そのような及び腰で戦は止まらぬ。民族などではない、安世に息づく一つの国を。それがしのような武骨な手でも何かを守ることはできるのだ。あの場への一番より見事ものにしてみせい。お主ならば我が主の好敵士にもふさわしかろうて。君はつくづく僕をイラつかせるか。豊臣に無限の栄が。俺たちが足軽だ。頼む秀吉と話をさせてくれ。今さら何。君は秀吉にとって邪魔な存在でしかないんだ。もう負け戦はできねえ。こちとら国を背負ってんだ。雲の巣のごとくさえに落とすわけにはいかんのだ。豊臣に無限の栄が。異国よ、我こそが日の元の王よ。あんた、俺たち増票の誇りだったよ。命知らずはカボチャと一緒に煮込んでやるよ。地に伏していたまえ。君たちにはそれがお似合いだ。急ごう。あまり時間がない。戦場の景色が変わって見えるんだ。俺も変わってきたってことかな。できるだけ数を減らしておかないとね。僕の体が動いている間に。我が豊臣は警告の軍なり。従え、強き日の元を築くために。後悔するかい。秀吉様、あなた様の2本の腕にどうかご加護を。秀吉の夢を実現させることが僕の夢であり役割だ。秀吉に従わなかったことを後悔するという。いいから下がってな。あとは俺が日向だ。すみません。豊臣に無限の栄が。親分、俺たちを置いていっちまうのか。ここで花を散らすわけには。まだ時間はある。もうすぐ君と僕の夢が叶うんだ、秀吉。Yeah.